ってくれたから、シャンパン入れました。お互いの担当がめっちゃ仲悪くて、で営業終わった後に2人でアフター待ちしてて、なんか喧嘩して2人で来て、と横の横で殴り合ってた。飲み直しして、バー行って白ゲロしたことから奨学金借りてて、奨学金のお金でリシャールをしてシャンパン入れるときに入れてもらったホストさんと入れてくれた女の子が一言喋れるんですけど、それがえげつないときもあるんですよ。入れてくれたからシャンパン入れました。友達がなんか帰り一緒の高校で、なんか途中で降りるんですよ、駅途中まで一緒だから。でなんか一緒で降りた後にカナーみたいな聞こえて見たら、友達がなんか電車 その通路の真ん中で酔っ払って寝そべってた。トラブルはないけど、見たのだと友達がなんかハマっちゃってて、で完全に色恋でなんか喧嘩しててお店に入れないみたいな、なんか担当の人がお前はもう今日店来るなみたいなので、お客さんだから行ったら入れてくれるかなって思って一緒に行ったら絶対入れてくれなくて、帰れみたいな。一緒に行ってから1年ぐらいかな。友達でなんか仕事の仲間、男2と自分2で飲みに行ってて、で自分全然酔わなかったんですけど、なんかもう一人の女の子がめっちゃ酔っちゃって、カラオケにいたんですけど、そのままパンツ丸出しで歌舞伎町歩いてでど真ん中で急に倒れて目の前で持ってかれちゃった。酔った勢いで元彼の友達と元彼の先輩と3ピーとかにしちゃって復縁したかったんですよ。でもそれで縁切れたっていう。そう、なんか切られちゃった。白ゲロ。メンヘロ、ある。かぶりで、なんかかぶってて、でなんかヘルプが女の子がいなくなったみたいな担当に言いに来て、なんかパキって外出て病んでたって。ディスカする男の子途端だけどいる時になんか病んだらしくて、公園行って手切って戻ってきた。2000万。達成されない。300。道端でリスカし始める子。包丁を向けられた時。かぶりに。ヘルプとホテルいた。